何か困ったことがあったらいつでも声をかけてくれ。俺のようなそやな奴は適当に洗ってくれればいい。争いは良くないが、強くなればもっとたくさんの人を守ることができる。俺のような固い意志は磨き上げてこそだな。さほど難しくはない。少し雑だが、良ければ受け取ってくれ。使えそうなものを持ってきた。皆が無事で何よりだ。ただのかすり傷だ。心配するな。お前は先に撤退していろ。俺は大丈夫だ。傷を負った他の者の支援を頼む。誰かを傷つけようとすれば必ず報いを受けるだろう。やめろ。戦いは無意味なことだ。騒乱を鎮めるために戦うのなら俺も一緒に行こう。人望のある主に仕えるよう牧歌の先生に教えられた。だからお前のそばに置いてくれ。来たのか。何かあれば遠慮なく声をかけてくれよ。昨日はよく眠れたか。悪い夢を見ていなければいいが。お前のことは俺が守る。安心して眠れ。ありがとな。この恩はどう返したものか。何か欲しいものがあれば声をかけてくれよ。気を使わせてしまったな。俺の髪型をもっとおしゃれにするよう頼んだだと？こら、勝手にいじるな。俺の手は剣だこやらで痛いだろう。大丈夫か？この鎧は軍隊に所属していた時から使っている。年代物だが、直せばまだ使えるぞ。俺にとって人々の幸せな笑顔こそがかけがえのない贈り物だ。率直に何でも言う性格でな。何か気に障るようなことをしたら遠慮せずに教えてくれ。こんなにうまく空想を管理できるなんてすごいな。